すする TV。 ずるずるどうすするです。毎日ラーメン健康生活ということで相変わらずやってるんですけれども、激安立ち食い家系がいただけるのはこちらです。ドン。 JR 四ツ谷駅から徒歩2分くらいのところにあります横浜ラーメン龍馬さんにお邪魔してます。こちら龍馬さんはまさかの立ち食いで家系ラーメンがいただけるお店で、さらにライス無料、しかもラーメンは600円からと破格のコスパで学生にも人気がある四ツ谷の行列家系ラーメンですね。安くてうまいは正義ということで、早速すすりに行っちゃいましょう。レッツゴー。さあ横浜ラーメン龍馬さん、初見さです。今回は特選波をお好みすべて普通でお願いして、ライスも無料なのでもちろんお願いしました。立ち食いで家系をすするのは初めてだなと思いながら待ってた。こちらが龍馬さんの特選波とライスです。うひょー。濃厚そうなスープの上には九条ネギもどっさり乗っている。こいつはかなりコスパがいいぞってことで、いただきます。さあまずはスープから。なはーん。口当たりがさらりとした飲みやすい豚骨醤油味で、豚骨の出汁がしっかりと効いた東京系家系スープ。醤油も程よく効いていて、思わず早速ライスにも手を出しちゃうような美味しいスープです。ではお次に麺とご対面して、はい、すするー。まへん。少し細めな短め平打ち麺で、スープとの絡みも良好なズバズバいけちゃうやつ。麺自体の風味も良くて、臭みのないフレッシュな九条ネギを絡めてすすれば、この先すするはとどまるところを知らないでしょう。さあ豚骨だしの効いたスープが染みたほうれん草もパクリと食らって、ハイペースにまだまだすすっていきます。少しクタクタになった海苔を絡めてすするのも、これまたうまいんですよね。そしてそんな海苔でライスを巻いて食らうのも、もちろん忘れてはいけません。ってな感じで、ただでさえコスパがいいのに、もちろん卓上にきゅうりの漬物は完備されていて、ライスを食らう手も止まらなくなる。さらに後半は卓上の豆板醤とごまを投入して味変すれば、スープにピリ辛なパンチと香ばしいごまの風味が追加されて、最高に贅沢な時間を過ごすことができます。というわけで、チャーシューも肉感強めで、米との相性もバッチリで、味玉も食らえば爆食街道まっしぐら。思う存分家系ラーメンを楽しんだら、本日も完食です。大変美味しくすすれました。とにかくコスパが良すぎる満足感のある一杯でした。それではこそれ、はい、ごちそうさまでした。いやー、家系ラーメン龍馬さんに行ってきたんですけれども、うまかったですね。やはり破格のコスパで、特選トッピングにしてもなんと750円、ライスは無料なのでご飯と合わせてお腹いっぱい大満足いただきました。スープは口当たりさらりとした豚骨醤油味で、豚骨の旨味はしっかりと感じられ、醤油も程よく効いて美味しいスープでした。麺は家系といえばの境製麺製で、少し細めな平打ち麺で、スープとの絡みはとても良好でした。風味も良くて美味しかったですね。れん草やチャーシュー、そして九条ネギなどトッピングも抜かりなくしっかりと作り込まれた一杯でした。お店を出た頃には行列ができていて、やはり安くてうまいは正義だなと思いましたね。ごちそうさまでした。それではするの公式キャッチフレーズ、横浜家系龍馬さん、家系価格維新や。はい。